自作で高評価すぎる串揚げコース間違いなギャルが正直レビューしてくる。どうもパラパラで元東海代表やらせてもらってたなお茶所です。串千代香さんに祝よろです。ここ知る人ぞ知る隠れ家みたいなお店なんだけど、焼きナスのポタージュから始まってテンポよく出てくる素材や味付けにこだわった創作串たち。お刺身みたいにレアなカツオとかお肉も柔らかすぎて手上げ。串以外の一品メニューも季節によって変わるから通いたくなっちゃうよね。締めにデザート食べれるんだけど、マンゴーの串とかいきなりお鍋出てきて掃除始まったって思ったら目の前でくず切れ作ってて衝撃。特別感ありすぎて絶対また来る。